めっちゃ大きくて前髪買ったの、そう、また買いました。前髪切った、え、切ってないよ。そう、なんか今日短いよね。タコさんありがとうございます。ハートありがとうございます。ほほ、それでね、なんかね、めっちゃ大きいからね、頑張って下に下げてもめっちゃ上からなっちゃう。ハートありがとうございます。ここここここ、マリケイコの億万ありがとうございます。ハートたくさんありがとうございます。リモートした回楽しかった。え、楽しかった。そう、あの、うん、あの、いつだったっけ、おとついのその前の日ぐらいにおとついのその前の日ぐらいに、あの5月31日ですかね、5月31日にあのリモート下会をしたんですよ公開してくださいね、電話、え、動画、うん、てるてる坊主の晴れてってやつ、ありがとうございます。ほん、ほう、楽しかったです。ここここここ、マリケイコの億万ありがとうございます。そう、あのいっぱいお話ししたんですけど、大人の話でよくわからないところも多々ありました。多々ってそうだよね、付け方合ってるよね合ってるね。あの大人の話になるとちょっとついていけないところがあったんですけど、合ってるよね新しい言葉覚えた合ってるっしょ合ってる、ありがとうございますクククククン、マリケイコの億万ありがとうございます。そう、ちょっと難しい話もあったんですけど、そこはよく聞いてても分からなかったので、どういう意味ですかと何回も質問しました何回も質問しました。ここここここ、マリケイコの億万ありがとうございます。例えばどういう話、え、なんかどういう話、え、なになんか、なんて言うんだろう、なんかもも知らない言葉がたくさん出てきたなんて言うの、なんか、うん、こんな感じです。真面目な話ね、いや真面目な話っていうかね楽しかったですめっちゃ楽しかったですトクククコン、マリケイコの億万ありがとうございます。そう、あのね、最初ね、もうね、あの一番に何、そのリモート素高いをするアプリをつけたんですけど、そしたらあの一番最初須田さんと二人っきりだったんですよ一番最初ね、あのね、須田さんしかいなくてね、二人っきりでめっちゃ緊張したそう、いいでしょう。いいでしょう。ありがとうございますそう、それでね、あのモモはその何、アプリの付け方を知らないので、パパにつけてもらってから、あのパパにつけてもらってからいつもやってるんですけど、あのパパも須田さんに挨拶してました挨拶してました。パパは、パ、違うの、パパが移ろうとしたから無理やりね、もう、あ、なに、退出させただってなんか、そう、なに、なんか大人の会話が始まったの、なんか、いつもお世話になっておりますみたいなスクエさん、9期研究生の13歳の平野桃奈です、よろしくお願いしますそうパパも素高い、違う違う、なんかなった、移ろうとした、え、移ろうとしたよ、なんかなった、いや、なってない、オッケー、うん、パパ教えんから
わかんないわかんない、挨拶は大事だね。そうですよね。どの服装はどんな感じですか。はい、なんかあの2段になってるやつです。ここここここ、何系この奥番、ありがとうございます。パパゆうかたさんも好きだったっけ。あ、そうです。そうです、そうです、そうです。すっごく楽しかったです。なのでまたやりたいですって LINE してきました。おめでとうごとスムルスキみたいなやつありがとうございます。昨日のやつ見てよ、ありがとうございます。長崎さん元気だった。元気だった。スタッカイ T シャツ着てた。スタッカイ T シャツ着てた。はい、ですね、ちょっと話は変わるんですけど、もうリモートスタッカイは超楽しかったです。ほう、なんとなくあの須田さんがツイッターに載せるまでちょっとお話ししなかったです。なんとなくね、あの須田さんがツイッターに載せるまでみんなには黙ってました。ほう、それで昨日の話に移ります。昨日の話は SKE48 は君と歌いたい、東海地方じゃない方はごめんなさいなんですけど、あの東海地方の方見てくれましたか。見てくれましたか。あ、見ました。おー、見れました。見れなかった。録画してあるから、桃の上位で。桃の上位で、はい、ちょっと見てくれた方は分かるんですけど、ここのショールームやってる背景でやりました。そう、ちょっと見れない方は話が分からないと思うんですけど、ちょっとお話ししますね。最初なんか特別編みたいな時、まず桃のショールームやってる背景が映りました。モーのショールームやってるツボの背景が映りました、まず。わかった？みんなメールの返信とかでも結構気づいてたっぽいけど。見られたけど、うまるまるちょっと隠しといたけど。わかった？ほんで、毎日見てる景色。やばそう。保健さん、救急研究生の13歳の平野桃奈です。よろしくお願いします。そう、それで、見る前はめっちゃドキドキして、もう、何分前かな ?10 分前ぐらいから家族みんなでテレビの前にスタンバイして、テレビの前にスタンバイして準備をしてて、それで、桃の背景が映った瞬間にびっくりして、それで、モモが想像してた以上にたくさん映って嬉しかったです。モモが想像してたよりなんか全身の画像とか、手ありがとうございます。ほう、あとテレビの画面も半分みっちゃん半分モモとか、すごく嬉しかったです。メルの返信を聞いてたんだけどさ、モーの声めっちゃわかるよね。めっちゃ、モーもさ、めっちゃ思ったんだけどさ、モーの声めっちゃわかるよね。めっちゃ、なんか、わかるなって思ったな、気のせい。すぐ分かった、そう。マリアット来てくれてありがとうございます。わかりやすすぎた。やっぱそう、これわかりやすい。本当？もうあれ、これはモモの声じゃないかなって思って聞いてました。みっちゃんがまっすぐでした。確かに、ふーちゃんとふるちゃん出演したの、いやちょっと違うとこ置いときました。違うとこ置いときました。こういう子だとありがとうございます。お花ありがとうございます。毎日聞いてる声、あ、すぐ分かったってことですね。
してない方は本当にモモのうちに来てほしいですそしたら録画してあるから見れるけど、タコさんありがとうございます。そうママの方のバーバリも行ったし、パパの方のバーバリも行ったし、いとこにも言いました。そう出るよって。お友達にはちょっと恥ずかしくて言わなかったですお友達に言うとちょっと次の日学校行った時に恥ずかしいので、お友達には言わなかったですショールームで写してください。あ、いいね、写していいのかなうん、岐阜です。岐阜って東海三県だっけ、違うお友達には SK 隠してるんですよ。別に自分からは言わないけど、お友達は多分知ってる、知ってるけど別にそんなに SK なんだ、 SK なのとかは聞いてこないお友達からももにお前 SK なのとは聞いてこない。だから誰が知ってるのかは分からないけど別にそんなに聞いてこう優しいね、うん、大人対応そうかな、そうかな、すれ違う時もあんまり言われない。え、全然言われない、全然言われない。じゃあ顔に書いておく。なんでなんで、みんな知ってるけどそれは触れない。そう、そんな言い方ないの。え、でもそんな感じじゃないのか、聞くとき。アジサイの葉っぱのやつありがとうございます。お友達で須田さんのファンもいる。え、なんか一人、一人っていうか、なんかモーに LINE で須田さんのこと好きなのみたいの聞いてきて、うん、大好きだよって返したら、私も好きだよみたいな返ってきた子がいます私も好きだよみたいな帰ってきた子がいるので、ちょっとその子にはちょっとねライバル意識をしてますねはい、ちょっとライバル意識をしてますね。あちらも須田さんのことが好きなのではい、こんな感じですこんな感じです。仲間じゃないの。いや別に仲いいよ。のろけてるぜ。何それ、ここここここ。何結構ノックマンありがとうございます。仲良くしましょう。え、別に仲いいよ。何番号順近いもん。番号順近いかも。仲いいよ。はい、こんな感じです。なんで。あ、そう、リモートスタッフの何最初の須田さんとの二人っきりで集まった時のツーショットがあるので、それはモバイルメールに送りますねはい、ということでテロップが出ました。今日のテロップはじゃじゃーん、ドン、384日ありがとうございます。待ってます。はい、今日も国語係になりました。国語係ね、なんか先生が優しいから人気あるかなと思ったんですけど、あんま人気なかっただから仲良い友達とすぐになれました。ということで384日ありがとうございます。国語係何するの、なんか次の日の予定聞きに行くみたいな次国語の授業がある時に、次国語の授業がある時にその国語の先生に授業の準備を聞きに行くから、
あの優しい先生の教科の方がね人気ある。楽なの選んだの。そんなことないよ。だって社会、数学、全部の教科においてそういう係あるんだよ。数学係とかもあるの。うん。あるよ。毎日テストいけないとか。わかんない。やったことないかわかんない。1年生の時体育係しかやってないの。お花ありがとうございます。じゃあ漢字はバッチリかな。うん。うん。今年はなので国語係として頑張っていきたいと思います。漢字が得意になりますね。え、そういうわけじゃないでしょ。そういうことなのかな。違うでしょ。ちゃうでしょ。給食係。ねえ給食係なかった。びっくりしたね。給食係なかった。なんか今日給食係がなくてびっくりした。給食委員会はあったけど係がなくてびっくりした。カーテン係したことない。待って、カーテン係って何やんの。カーテン係って何やんの。ないの。うん、ないです。給食員ってなんやねん。なんか給食のお片付けみたいな。長すぎた。学校ではももちゃんって呼ばれてます。はい。テロップご注目。一瞬で買いました。はい、テロップ一瞬で買いました。今日はビンゴビンゴ、あなたに巡り会えた。ビンゴね、みんなに質問コーナーをやろうと思います。イエーイ。マジックじゃない。今日はビンゴでみんなに質問コーナーをやろうと思います。多分なんかみんなの携帯ではアバターがランキングと一緒に見れるんですけど、もものねこっちのところだとアバターが見れないので、今日はちょっとパパの携帯を借りてきました。パパの携帯を借りてきて、自分のショールームをライブランキングのところで見ていきたいと思います。おめでとう、星投げました。あいおい。おいおい。ちょい待ってね。こんな感じ。ちょい待ってね。ちょい待ってね。オッケー。はい、ということでライブランキングのとこ押して、あ、見れる見れる、めっちゃ見やすいじゃん。はい、ありがとうございます。パパの待ち受けは何、何だったかな。何だったかな。はい、ということで今からビンゴをやっていきたいと思います。イエーイ。なんかさ、あれだよね、こっちでさ自分で配信してんのにこっちにもももがいるんだけど。不思議な感覚。遅れてるね、遅れてるね。はい、みんなの携帯との差がわかるよ。ということでまず第1回目ビンゴ。このルールはビンゴを回してこの出た数字の方に質問をしたいと思います。それでは行きまーす。誰だろうな、誰だろうな。第1人目は51番の方。違う、こっちで見ればいいんだ。51番の方、何秒遅れてるの。え、結構遅れてるよ。
今こっちのももは今はね51番って見せて51番なんかめっちゃ見やすい、紫と紫の T シャツ着て青い短パン履いてる結構髪が長い男の子のアバターの方です。いますか？そうです、皆さんコメントで名前言っていただきありがとうございます。いますか？いたらお返事してください。いないかな最初からいない？あ、いないかな。ゴゴゴゴゴマリゲーかな。ワン、ありがとうございます。いないかな。それではじゃあ逃げちゃったそれではじゃあカウントダウンしていきたいと思います。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1。ジーン、初見さん、教育研究生の13歳の平野桃奈です。よろしくお願いします。はい、一発目からチーンだったので次の方はいますように。いきまーす。近い数字。53番の方。53番。なんか羊か人間かよくわからないような羊か人間かよくわからないような。うわ、ランキング出て、あれ変わっちゃった待って、変わっちゃったよ。じゃあ2人ともいますか。今の53位の方はウサギがニニンってしてるアバターの方。さっきの方いないかな。2人ともどっちかいますか。どっちかと言わずにどっちもいますか。いないかな。あ、はい、そうです。あ、2人ともいらっしゃいますね。ありがとうございます。二人ともいらっしゃいますね。じゃあ二人ともに、あ、ちょっと最初から、え、二人いるとどうなるんだろうね。二人に質問しますね。じゃあもしモモとデートに行くなら、モモがもし行った時にお揃いの服を着てって言ったら着る、それとも着ない。はい、ありがとうございます。着ますか着ませんか。それがたとえ生誕 T シャツとしてもだよ、モモのモモの生誕 T シャツだとしてもお袖着てくれますか。着ません。ちょっともう一人の方着てくれますか。絶対に着るかも。かもかも。そうですか。じゃあいい服探しておきますねいい服を、あー、もうネットでポッポッポって探しておきますね無理もあんまり、あ、それはもう無理スカート無理よ。あ、じゃあジーパンで、あ、ジャージで行きます。オッケー。ムルマはそれ、うん、うん、はいということで、羊か人間かわからないアバターの方とウサちゃんが二人してるアバターの方、二人とも質問に答えていただきありがとうございます。まあ二人とも、まあ一人の方は着ないと言いましたが、もうが着てって言ったら本当は着てくれるでしょうはい、ということで次の方いきますね。スカートにも履けます。おー、本当に着まーす。次、46番の方。46番の方、え、こっちで見るとめっちゃ見やすいね。46番の方、お餅がブリューって膨れて豚になっちゃったみたいな。
アバターの方いますか？そう、お持ちの人です。お持ちの方、お持ちのコンコンコンとか。あ、うち、あ、うちです。そう、いた、ありがとうございます。うちです。ということで質問させていただきます。じゃあ、あ、じゃあこの名前があれなので、推しメンは誰ですか？ズバリあなたの今の一押しは誰ですか？名前的にもこの質問を選びました。名前的にもちょっとこの質問を選びました。はい。はい、ということで今のモータンですわ。なんで笑うの？モータンです。本当ですか？じゃあいつものこれを、はい、スクショということで、この今あの打った分は全てモーのスマホのねアルバムに残りましたので、言ったことを忘れないでくださいね。かわいい、ありがとうございます。はい、言ったことを忘れないでくださいね。モーのところにね証拠写真が残っておりますので。はい、グググググン、何稽古のアクマン、ありがとうございます。はい、証拠写真をすぐ見せますと。わかりましたか？はい、ということでありがとうございます。はい、次。クリア逃げる、なんで？次いきます。50番台、40番台、30番台まで来ました。39番の方、何これ、なんかごぼうかチンアナゴかよくわかんないアバターの方。ごぼうかチンアナゴかどっちかのアバターの方いますか？なんかヒュルヒュルヒュルってなってる。もやしなのこれ？もやし？ハッタ、ありがとうございます。あ、いました、いました、いました、もやし。じゃあ、もやしじゃないけど、もやしのアバターの方いました。ありがとうございます。ということで、質問させていただきます。じゃあ、ももを動物に例えると何ですか？ももを動物に例えると何ですか？もやしは動物じゃないよ。おっぱいありがとうございます。もやしじゃない、もやしは動物じゃない。どんぐり、どんぐり動物じゃん。違う、間違えた。どんぐり動物じゃないじゃん。ハムスター？ハムスターってカカカカカってやつ。なんかさ、カカカカカって食べるやつだよね。いいじゃん、かわいいじゃん、めっちゃかわいいじゃん。マリキネコ。保健さん、救急研究者の13歳の平野桃奈です。よろしくお願いします。やった、ハムスターだって。ゴリラかと思った。落ち着きのない子いる。え、かわいいじゃん、子犬も。いいじゃん。かわいいじゃん。かわいいやつ言ってくれてありがとうございます。ということで、次の方、次の方、ハートありがとうございます。コンペに前の歌で入ってる。あ、そういうこと？確かに。あ、ハムスターってめっちゃブクってなってるよね。もうここなんか入ってるみたいにさ、ブクってなってる。これちっちゃい時からね、なってかない。じゃあ行きます。
もう次は10番台。18番の方。18番の方。なんか、パンダが福引きの服着てて、パフパフみたいな持ってるアバターの方、ありがとうございます。違う、いますか？いますか、まず。隣になった。できるとしたら最初にどういう言葉を発しますか。ももちゃん綺麗だねとか、ももちゃん可愛いねとか、ももちゃん可愛いねとか。まあももたんだ、わらわらこっこっこやっほー。まあそうか。まあそうか、本物ですかと聞く。ヤッホーだよね。ほっぺに何か言われてる。こういうほっぺなの。ヤッホーって言われたらももヤッホーって返せばいい。はい、ありがとうございます。回答指導しないでください。してないよ。してないよ。はい、ありがとうございます。次の方。誰もありがとうございます。次の方は34番の方。ですね、いますか。かわいい子のアバター。かわいい子のアバター。はい、こんばんは。ですです。ですで一つ多くない。こんばんは、来てくれてありがとうございます。わしか。そう、わし。そう、わし、わしです。今からわしに質問します。もし、ももが生誕 T シャツを着て会社へ行ってと言ったら行ってくれますか？ももの生誕 T シャツ知ってますよね？水色のど真ん中にももが書いてあって、後ろにパカーンって知ってますよね？そのももの生誕 T シャツを去年のね、会社にもうそれ着ていけって言ったら着てってくれる？上何か着てもいい？うん、ダメ。そしたらパッカン、パッカンが見えなくなっちゃうから、後ろの。もちろん、ちょっと電ついた。で、ちゃんと電車も乗ってくんだよ。もちろんって言いましたね。はい、じゃあいつか聞けてもらいます。いつか聞けてもらいたいと思います。会員ありがとうございます。初見さん、教育研究生の13歳の平野桃奈です。よろしくお願いします。売り切れで買えなかった今年の生誕 T シャツは、じゃあぜひよろしくお願いします。車で許してます。いいでしょう。はい、まあ、来てくれるということでよろしいですね。ありがとうございます。ブルマは無理、誰もブルマとは言っとらん。次行きます。なかなか出ないな。あ、出た。
ター待って、何このアバター、何このアバター、どういうアバターこれ待って、どういうアバターこれ、なんかウサギが、あ、当たった、いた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 ありがとうございます。それでは質問したいと思います。じゃあもし海でこの前の一人プールごっこの大きいひよこの浮き輪知ってますか？もし海でひよこの浮き輪に乗っているモモを見かけたらどうしますかもし、あ、知ってる？ありがとうございます。ひよこの浮き輪に乗っているモモを見かけたらどうしますか？アヒル？アヒルか、もうまあひよこかどっちでもいいけどもうわかんないもん、同じじゃない？見ないふりをする、ガブします、抱きつく、あ、ダイブします、ひっくり返る、ひっくり返すかひよこ泳がないやつ、泳がないやつ、じゃあアヒル？ひっくり返す、に、見とれてるビキニですか？え、でも去年買ったことあるの、去年買ったけど一回も着てないの、まだ見とれる、あ、じゃあぜひね話しかけてください話しかける、まあ良きタイミングで話しかけてくれると嬉しいです。はい、ありがとうございます。ガンビだってビキニ買ったのに、そう買ったの、去年の真っピンクのね真っピンクのねやつを買ったの。そしてどのタイミング、プールから出たタイミング、そう買ったんだけど一回も着てない一回も着てない。はい、ということで次の方が最後になりますかね、次の方が最後になります。最後の一人の方は誰でしょう。飾るのは76番の方です。誰でしょう。誰だ誰だ。袴みたいな、おひなさんみたいなアバターの方です。いますかいますか。コメントでお名前を教えてくれてありがとうございます。私でしょうか。私です私です。それでは最後の方質問いたします。じゃあズバリ、桃の第一印象は、ってありがとうございます。桃の第一印象は何ですかいらっしゃいますね、ありがとうございます。もう第一印象教えてください。こんかんかん声でかいなあれ今悩んでるかな、女の子だな、そりゃそうでしょそれを女の子だよ。お答えください。あれ、いなくなっちゃったかな、いますか。え、どこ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 、え、モリモリ、え、ちょっと待って、どこどこ、な、あ、な、な、ちょっとどこどういうコメントをしてくれましたかちょっと待って、可愛くて楽しい女の子、おもう一回質問ありがとうございます。やだ嬉しいですねこれいいね、可愛くて楽しいだって
おー、いいこと言いますね。ありがとうございます。ということで、最後は嬉しい状態で終われてとても良かったです。ありがとうございます。ということで、ビンゴを終わりたいと思います。皆さん、ありがとうございます。たくさん質問に答えていただきありがとうございます。次は踊るんですけど、ちょっと踊る時の何音楽を見つけます。あったあったあった。今日は踊りたいと思います。当たらんかった。また今度やりますね。踊りたいと思います。イエーイ。ということで、皆さん B ステージへどうぞ。今日は、昨日東海三県じゃない方は多分仲間の歌を歌ったんですけど、昨日ね、東海三県じゃない方は見れなかったと思うので、今日は仲間の歌を歌いたいと思います。仲間の歌を歌っていきたいと思います。それでは聴いてください。平野萌菜で仲間の歌。いろいろとあったけれど、同じ道歩いているよ。横顔嬉しくなる。友達の何人かが違う道歩き出して不安になってたんだ。雨が降る日も君は耳を澄ますんだ。
ただきました。ありがとうございます。楽しいありがとうございました。たたたたたございました。ちょっとギフト見ますね。ベルマありがとうございます。音波ありがとうございます。熱っミラーボールありがとうございます待って踊ってたからミラーボール見えんかったごめんね。ありがとうございます。これめっちゃ綺麗だよね。手ありがとうございます。音波ありがとうございます。ハチャチャチャありがとうございます。馬ありがとうございます。お疲れありがとうございます。音波ありがとうございます。ポポポポコン、マリンケンコのアコマン、ありがとうございます。え、なんかね、こっちにね、このミラーボールが、ね、うまく見えないの。めっちゃ光ってる。ちょっと待って、パパの方で見て。なんかね、ママの方でね、全然ね、見えないの。なんか普通にね、いつもの画面なの普通にいつもの画面なの。パパの携帯がつかないよ。え、みんなで見えてる？右で本当？ね、なんかということで、皆さん光らせてくれてありがとうございます。それではランキングを読んでいきたいと思います。13位から読みたいと思います。13位、落ちてみた方がいいね。ボタンをちゃんと見る。13位、ホラーっていう指がボヨーンって大きいアバターの方、ありがとうございます。12位、待って、これ何待って、何これ、ペンギン？なんかペンギンめっちゃ姿勢が超いいペンギンのアバターの方、ありがとうございます。こっちで見えるよ、こっちの方が見やすいな。11位、待ってこれ何？なんか段ボールで作った丸い形の人間じゃないね、謎の物体のアバターの方、ありがとうございます。うまいね。10位、待って、10位、ワンちゃんの顔がワンちゃんの顔が北海道の形になっちゃったみたいな、あまたの方、ありがとうございます。9位、無反応無反応っていうお坊さんのあまたのことかな、ありがとうございます。北海道に住んでたもんですから、おー、北海道ご飯美味しいよね。
行ったことないけど。8位、今日の猫はなんだこれ。今日の猫は温泉に猫が入っちゃったみたいなアバターの方、ありがとうございます。ラッキー7、サバ缶。ラッキー7、サバ缶、ありがとうございます。一丁前にお風呂です。確かに。あ、シーチキン、ごめん。待って、サバ缶じゃないの、シーチキンなの。そりゃすまそう。シーチキン、ありがとうございます。6位、猫が、猫とクラゲがガトーイしちゃったアバターの方、ありがとうございます。ほい、あ、マネキン猫の小判だ。マネキン猫の小判、ありがとうございます。4位、こちらもぼーっとしてるペンギンですね。ぼーっとして、こっちは口が開いちゃってるバージョンのペンギンさんのアバターの方、ありがとうございます。3位、ののかきさんのアバターの方、ありがとうございます。2位、アバターが変わりましたね。枕の上にハムスターの中にハムスターの着ぐるみを着てるひよこがなんかどんぐり持っちゃってるみたいな、どんぐり持っちゃってるみたいなアバターの方、ありがとうございます。寝てるねこれ。寝てるね、ありがとうございます。それでは、誰もかぶってないでください。めっちゃ個性的だよね。ピンポンパンポーン、チョコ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 ジャン。今日の1位は、待って、これ何、待って、骸骨が炎を出てる中でギター弾いちゃったみたいなアバターの方、ありがとうございます。ありがとうございます。それではいつものいきます。毎日変わってる、どこでそのアバター見つけてるの。あ、でもみんな他の、他のルームのアバターの、他のね、ルームのところに行って集めてくるって方が多いですね。メルの変身で教えてくれた。せーの、 L O V E、 骸骨が炎の中でギターを一生懸命弾いてるアバターの方、ありがとうございます。ギクバレるじゃん。買いました。あ、バターショップみたいなところもあるよね。ありがとうございます。それでは、え、消えた、まあ、いい。ありがとうございます。個性的なアバター、ありがとうございます。ビンゴあるぞ、ビンゴ4本あるね。じゃあとりあえず大福を出しますね。はい、星もギフトもたくさんありがとうございます。大富豪情報、ごめん書くの忘れちゃった。大富豪です。夜20時5分から20時半までやります。そしてゴールデンベッドタイムも30分やります。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、それではまだ時間があるのでラストにビンゴをやってキャッチフレーズをやって終わろうと思います。ビンゴあたり一人
のかといけそう。泣きのラスト1回いきまーす。ワン。見て、最後の最後に。ワン。はい。ワンの方。一番の方。マジか、マジだよ。はい。ということで、最後の最後に質問します。めっちゃ下がってきてる。じゃあ、もうかもし。大事なものを今ね、ドクロのアバターの方の大事なものを壊してしまったら、それでも好きでいてくれますか、それともめっちゃ怒りますか、嫌いになりますか、さてどれですか。はい。何を返した？もう一番大事なもの、もう超大事、もうこれは大事だと思ってるやつ。大好きなままやで、だってありがとうやで。すごい、それでも許してくれるんだ、ありがとうございます。物はいつから壊れるからね。おー、優しいね、みんな。優しいですね、ありがとうございます。ということで、最後の一人でした、ありがとうございます。恥ずかしいだって。ありがとうございます。それでは続いて。待って、なんかめっちゃ下がってきてる。ちょっと待って、めっちゃ下がってきてない？めっちゃ下がってきてる。はい、それでは。私負けた。めっちゃ下がってるね。ありがとうございます。ネジ壊れたかな。え、待って、強く締めてなかったかも。はい、8278人の方、見てくれてありがとうございます。パパのスマホの方、え、違うって。あ、びっくりした。はい、ということで今日も見てくれてありがとうございます。明日の配信は19時からです。ぜひ明日も見てください。それでは二人したいと思います。左手出して、右手出して、キャッチフレーズやる時間なくなっちゃった。ほいでは行きます。せーの、ニニン、ありがとうございました。今日もたくさん見てくれてありがとうございます。大富豪もこの時間ぜひ対戦よろしくお願いします。せーの、バイバーイ。最後まで見てくれてありがとうございました。